けなきゃいけないんだな。ちょっと冷蔵庫に物をしまってきます。いらっしゃい。神田さんう冷蔵庫マジ綺麗そう。それはどうかな。上戸の冷蔵庫が綺麗。うん。そあいつの冷蔵神戸の庫そういうとやばいころにぞ。こだわりありそうじゃね。変な植物入ってるなか。ったよ。見たけど。え、わお。わお。う。は冷蔵庫の中身見た？ヤムチって人んちの冷蔵庫勝手に開けるタイプなんだ。勝手には開けないよ。そっちか。それ